はい、タカさんのレベル1の第1話見ていきたいと思います。これキッチンだからお寿司作ってるんじゃね。モモ先輩ダメっす、水入れたら。え？え？あ、何をしてるの君たち。うわ、焦げ臭。何をしてるの。だからダメって言ったのに。第1話からクライマックスなんだけど。だってよ、真っ白になっちゃったよ。お前の止めるタイミングも悪いだろ。いや、何をしてるのこれ。俺のせいすか。何をしてるん。なんだか賑やかだけど、どうしたんだい。タカさん来たよ。川村先輩、いいところに。龍馬はね、タカさんに対してはとても素直なのでね。え、なるほど、つまり二人は小腹が減って何か作ろうとしてたんだね。ああ、そうなんだ。なんか普通に料理してたんだ。モモ先輩が悪いんすよ。俺に任せとけなんて言ったくせに、気づいたら居眠りしてて。そんなことある？料理作ってる時に居眠りなんかするか。丸焦げになった挙句、慌てて水を入れて、この通りっす。で、何を作ろうとしてたんだろう。それでこの黒い物体が浮いてる鍋か。もともと何を作ろうとしてたの。面目ね。まあ面目ないな。ならせっかくだし、俺が何か作ってあげるよ。優しい。マジっすか。やさ。うん、もともと何か作ろうと思ってキッチンに来たんだしね。あ、そうなんだね。あ、ありがとうございます。いや、マジ死ぬほどラッキーじゃん。寿司っすか。そうやな、タカさんは龍馬を餌付けしたからな。うん、今ちょうど寿司用の魚を切らしてるから、それは無理かな。寿司用の魚って何、送ってもらってんの。代わりに最近作れるようになった和食を振る舞うよ。いいな。やった。あ、龍馬和食好きなんだっけ。じゃあちょっと待っててくれるかい。いいね。さ、あれだっけ、魚が好きな、焼き魚とか好きなんだっけ。はい、和食系が好きだったイメージはある。モモ先輩は待ってる間に鍋の掃除っすよ。それにゃ、それにゃって。はい。一瞬菊丸エイジが出てきた。私の中の菊丸エイジが。そっちも頑張ってね。なんて優しい男なんだ。さて、俺も調理に取り掛かるか。確か煮物を食べたがってたんだっけ。なら、あ、煮物を作ろうとしてたの。煮物を焦がすってどういうこと。すごいっすね、川村先輩。ああ、あの腕前はもはやプロだよな。いいからお前は鍋洗え。鍋も洗い終わったし、終わったんかい。みんなも呼んでこようぜ。え、そんな人数分ある。そうっすね、きっとみんな川村先輩の料理食べたいはずっすから。いや、それはちょっと先にタカさんに、あの、何人来るんでって言った方がいいんじゃないの。あれ、いつの間にかエッセンたちがいなくなってる。いや、せめて人数言ってから行こうぜ。ま、後で戻ってくるか。タカさん、ちょい多めに作ろうか。私も手伝うんで、多めに作りましょう。はい、タカさんのレベル1第2話です。声楽、あれ、なんか2人、よし、ご飯が炊けた。一緒に炊いた鮭をよく混ぜて。もうすでにうまそうなんだけど。いい匂いだね、タカさん。いや、来たよ。さすが板前さん、キッチンも似合ってるよ。うん、和食作ってんな今。フジ、エイジ、どうしてここに。え、もしかして二人が呼んだ。モモと越前からタカさんが料理を作ってるって聞いてさ。増やさないといけないじゃん、量。ここに来れば食べさせてもらえるって聞いたにゃ。まあ、私の第1話の時に私の口から菊丸エイジが出たけど、出てきたな、具現化してるわ。私の口から出た菊丸エイジが具現化してる。え、まあ一応多めに作ったから振る舞えるけど。そうなんだ、さすが、さすたか。何を作ったの。鶏肉の煮物と鮭の炊き込みご飯。うまそう。ほうれん草のおひたしに味噌汁だよ。いや、和食フルコースやん。おお、まんま定食メニューじゃん。お腹すいたんですけど。き
聞いてるだけでお腹が減ってくる。いや一生わかる。ちょうどご飯も炊けたし今用意するね。おかんやもう。お母さん私の分も用意して。わーい待ってます。すげー子供っぽい。ではいただきます。あ先に食べちゃうんだね。いただきます。越前とももちゃん待たずに普通に食べるんだ。うわこの煮物めちゃくちゃ美味しい。どの食材にも味がしっかり染み込んでるね。あんまり時間経ってないはずだけどなんかコツがあるんかな。炊き込みご飯も絶品、鮭も美味しいよ。いいな食べたいな。私も食べたいな。ほんとすごいよね。炊き込みご飯ね。タカさんってばまた腕を上げたんじゃない。そうかな。いやいいな。でももう少しパンチがあっても面白いかも。い面白さを求めるなよ。そうだちょっと辛みをそのままいただけ。わあダメだよ藤井、その手に持った七味をおろしなさい。もりもりになるじゃん。だって絶対辛みもりもりにするでしょ。いいよエイジ、人の好みは千差万別だし味をひどく損なわない限りは構わないよ。いいの？タカさんは優しいにゃ。俺だったら自分が作った料理にドバドバ七味かけられたらさすがにちょっと怒るにゃ。いや私も嫌かもしれん。センサ万別とはいい。ひどいな、エイジ。僕だってドバドバかけるつもりはないよ。タカさんの料理をしっかり味わいたいしね。そこはちゃんとあるんだ良識。そう言ってもらえて嬉しいよ。さあ遠慮なくどんどん食べてくれ。いやいいな。えこの男と結婚できる女とかいるの？前世で何したん？どんな徳を積んだら結婚できるん？はい、タカさんのレベル1第3話です。てか最後まで結局越前とももちゃんいないんだけど、あの二人食べないの？それにしてもももたち遅いな。どこまで行ったんだろう。食べんのあの二人。川村。あ、手塚と大石。意外な二人が。もしかして君たちもももと越前から？ああ、ここに来ればタカさんの料理を食べさせてもらえるって聞いてね。カオルちゃんと犬あたりかなって思ってたけど、手塚大石が。俺たちもご相伴に預かっていいだろうか。ご相伴ってそんな言葉使う中学生おる？もちろんだよ。さあそこに座って。ここにおるけど、ここにしかおらんやろ絶対。まるでどこかのお店みたいだな。ご相伴なんて私日本語初めて聞いたんだけど。川村は将来板前になる。今からその雰囲気を出せるのはいいことだな。真面目に言われると恥ずかしいよ手塚。今用意するから待ってて。手塚はいつも真面目に言うよ。どうぞ召し上がれ。真面目じゃなかった時なくない？手塚とか冗談言う。冗談とかも言わないでしょ。ドキサバもさ手塚編やったけど、なんか手塚が冗談言うみたいなとこなかった気がするわ。いただきます。いただきます。うん、このおひたし優しい味でホッとするな。おひたし、おひたし食べたい。ありがとう。明日は晩ご飯和食にしようかな。この味噌汁もうまいな。出汁がよく取れている。タカさんが作った料理と同じメニュー作ってみようかな。煮物もすごいね。人参が花形になってるもんね。花形マジか。見た目も華やかで凝ってるな。ガチ料亭じゃん。それも板前の特訓の一つでね、飾り包丁って言うんだよ。飾り包丁ね。すごいな、もうできるんだ。味においても見た目においてもプロと遜色ないのではないか。いやマジ食べたいわ。ああ代金を払ってもいいレベルだな。払おう、みんなでお金積もう。ありがとう。でもまだまだこれで満足していられないよ。テニスと板前修行、
両立するのは大変ではないか。いや大変でしょう。うん、でも自分で決めたことだから今はできることをやるだけだよ。かっけー。そうか、いやすまない、余計なことを言ったな。かっけー。うん、心配してくれてありがとう。ですか。てかあの二人は。あ、そういえば量は足りそうかい、ね、ももちゃんと一善どこ行ったの本当に。え、量って何のこと。いや、ももたちが随分いろんな人に声をかけてたから、これからもっと大勢来そうだなと思って。他校の人も来る系これ。え、その反応、あいつらが勝手に呼び込みしちゃってるみたいだな。ちょっとタカさん練習で疲れてるんだから、そんな無理さすなて。しょうがないな、急いで追加を作るとするよ。作るのかよ。作るんかい追加で。いやいいよ、私も手伝うよタカさん。川村、油断せずに行こう。いやいや多分油断はしてないと思う。いやそれで終わるんかい。そしてで結局あの二人食べてないし。はい、タカさんのレベル1のストーリーでした。ここまでのご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。